待たせちゃったかな。一ノ瀬さん、警察での手続きに予想以上に時間がかかってしまってね。警察？あれからすぐ警察に自首したんだ。自首って、だって一ノ瀬さんのしたことは。エマを悪用したのはこの絵だし、我が輩たちのことなら。エマによって世界が壊れるかもしれない、そういう予感がなかったわけじゃない。それに君たちを傷つけてしまったことは紛れもない事実だから、受けるべき罰は受けようと思ったんだ。一ノ瀬で洗いざらい全て話したんだけど、結局相手にしてもらえなかった。まあ信じられる話じゃないものね。長谷川さんにも相談してみたんだ。そしたら夢物語に付き合っていられるほど警察は暇じゃないって。善吉らしいね。本当は罪を償ってからにしたかったんだけどね。これから旅に出ようと思うんだ。旅？うん、今度こそ本当に正しく人の心を知るために。私はエマの作る世界こそが正しいと思っていたけど、ソフィアに言われて気づいたんだ。エマに救われた人たちの目はみんな死んでいるようだったけれど、君たちやソフィアの目にはいつも眩しいくらいの希望が宿ってる。ソフィアが君たちのようになれたのは君たちと共に旅をしたからだ。苦楽を共にして助け合い信じ合い、同じことができるとは思わないけど、私も今度はそうやって多くの人と出会い、ただその前に君たちにもソフィアにもちゃんと謝っておきたかったんだ。本当にすまなかった。君たちには大変な思いをさせた。一ノ瀬には助けてももらった。もう俺たちにわだかまりはない。ありがとう。聞いてほしいことがある。どうしたソフィア？私も一ノ瀬と一緒に行きたい。え、一ノ瀬さんと旅に出るってこと？私はみんなにたくさん助けてもらった。一人だった私を仲間だと言ってくれた。一緒にいようって言ってくれた。嬉しかった。いつも胸の中がポカポカしてた。でもみんなは自分の道を歩いてる。善吉も自分の道を取り戻した。私もみんなと一緒にいてたくさんのことを知って、やっと自分の道を見つけたんだ。人の良き友人として、私なりの目指す道が。私はみんなみたいになりたい。道を踏み外す人がいれば手を差し伸べたい。道を探す人がいれば一緒に探したい。これから一ノ瀬がその旅に出るのなら、私はみんなが私にしてくれたように、私がみんなみたいになれるように、私が私であるために。ソフィア。じゃあソフィアともここでお別れってこと？でもソフィアはそこから出られないんじゃ。うん、大丈夫だ。ソフィア覚えてるか？初めて会った日の夜、ルブランの2階でソフィアのことを調べただろ。あれから少しずつだけど分析を進めてたんだ。それでやっとそこから出してあげるプログラムを作れたんだ。おい、昨日から何度も教えようと思ったんだけど、まさか
お別れのために使うなんて。双葉、ソフィアは自分で自分の道を決めた。それに向かって進みたいって言ってるんだ。笑って送り出してあげなくちゃね。うん、分かってる。いいのかいソフィア、せっかく仲間ができたのに。うん、もう決めたんだ。でもその前にお前の言葉を聞かせてほしい。私言ってもいいか？ありがとう。みんなすまない、私何もお礼ができてないのに。何言ってんだよ、そんなんじゃねえだろ。俺らは我が輩たちは同じ怪盗団の仲間だ。うん、かけがえのない友達。共に視線を乗り越えた仲だ。その絆は決して断ち切れん。ソフィアとの思い出は私たち全員の大切な思い出。あなたならきっと一ノ瀬さんを助けられる。ソフィア、元気でな。ありがとう。寂しくなんかないぞ。ソフィアだ、頑張れ。俺たちの絆は永遠だ。ありがとう、みんなのこと、この旅のこと、私は忘れない。また会おう。ああ、絶対な。オッケー、絶対だ。では。
はそろそろだと思うんだがな。来たぞ。繰り返しお伝えします。大物政治家逮捕です。我が輩たちもそろそろ行くか。そうね、またそれぞれの道へだな。離れちゃうのはちょっと寂しいけど。なーに、絶対またすぐ会える。それまでの間だ。だね。あ、ハハハハ。